はい、お疲れ様です。今回は放送禁止用語、奇妙な放送禁止用語についてお話ししようと思います。今回取り扱う慣用句は片手落ちという言葉ですね。皆さん、片手落ちという意味、言葉ご存知ですかね。そしてさらにその由来について知らなければ、この片手落ちっていうのが障害者の方をなんかね揶揄するような言葉に聞こえるそうなんですよ。確かに片手落ちっていう言葉だけを捉えると、片腕が落ちちゃってね、まるで右手が左手がない状態を示す、まあ、そんな意味にも聞こえるんですけども、この片手落ちっていう言葉はね、古来そんな意味ではなくって、もちろん障害を受けた方を差別したり攻撃するような言葉ではないってことはよくご存知の方が多いと思います。でも昨今この10年20年くらいですね、片手落ちって言葉を使わないがゆえに、その言葉が表面だけ捉えられて差別用語なんじゃないかなっていうふうに考える方もいる、もしくはそういった方に配慮してこの言葉使わないようにしようかっていうふうに、実は放送コードも変わってきてるってことなんですよね。で、今回ね、この片手落ちって言葉についてちょっとまずはね、定義と歴史を考えてみたいんですけども、片手落ちってのはまずどういう意味かっていうと、ある事柄が一方にだけ偏っていて全体としてバランスが取れていない状態を指すんですよね。よく肩入れをするっていうでしょ、肩入れ、これは力を入れて物事をなすっていう意味だと思いますけども、結局ね、両手で物事をやるぞっていう風なところから来てる、それが肩入れって言葉なんですけども、片手落ちってのはそれに対してですね、まあ片手までやればいいみたいなね、暇つぶしにやればいいみたいな感じなんですよ。転じてそれが失敗した時に片手落ちでやったんじゃないのみたいなね、まあ、そんな追求になるわけですけども、例えばね、こんな意味合いを持つんですよ。不十分な状態のことを片手落ちって言います。ある手続きや処理が一部だけしか完了しておらず、全体として不十分な状態ですよ。あ、今回の処理片手落ちだったよねっていうような言い方をします。そして2つ目、偏った状態です。ある事柄に対して一方の側面にだけ重点が置かれていてバランスが取れていない、そんな状態のことですよね。はい、放送が偏った中になるってことは、放送っていうのはね、例えばこの YouTube の放送もそうですけども、 A という説があった場合、 A という説と違った方向の B という説もね、紹介してバランスが取れるようにした方がいいよねってことです。でも A という説だけ紹介して B という説を紹介しないことによって偏った状態を作る、まあ、そんな放送もあるわけですよ。これを片手打ちっていうふうな評価を受ける場合があるということですよね。それから3つ目、欠けている状態です。ある要素が欠けていて全体として完成されてない状態、画竜転生って言葉もありますけども、あれと似たような意味かなと思います。今画竜転生って言葉も使わないんですかね。はい、で、片手打ちの由来と歴史なんですけども、もともと語源はね、片っぽ手落ちっていう風なところから来ました。当然肩っていうのは一方のっていう方向のことを指してるんですよね。で、手落ちっていうのは手続きが不十分だよ、処理が行き届いてないですよってことです。で、片っぽだけ処理が行き届いてないですよっていう意味になるんですよ。つまり一方の手続きが不十分であるという意味から片手落ちっていう風に話すことがあるんですよね。で、なぜ誤解されるのかってことですけども、片手という言葉から腕のない人に結びつけている人がいるためです。これはね、残念ながら知識がないからそういうふうに短絡的に考えてしまうってことですよね。差別的な言葉と誤解されることがあるんですけども、しかし本来の意味は身体的な欠陥ではなく手続きの手のことなんですよ。処理の不備のことなんですよ。だから片手落ちの手っていうのは肉体的な手ではなくて手続きという意味なんですよね。はい、で、片手落ちを使う際の注意点で今回まとめていこうと思いますけども、文脈ですよね。言葉ってのは使われる文脈によって意味が変化します。片手落ちという言葉を使う際には文脈によって誤解されないように注意が必要ですよね。また代替表現というのがあります。片手落ちという言葉が誤解を招く可能性がある場合には、一方に偏っているよとか不十分ですよねとか欠けていますよねっていうような代替処理を使うことで誤解を避けることができます。ただこうやって誤解を避けることばっかりやってるから、本来の片手落ちっていう慣用句が
どんどん誤解されるっていうことをね、そんな結末になるのかなと思います。はい、なんかね、昔ね、目くらましっていうのがありましたけどね、目くらましとか目つぶしとかっていうのね、ああいうのも結局そのうち、あれ忍者の言葉ですけどね、こういった片手打ちに似たような誤解を受けるのかなっていうふうに考えちゃいますね。はい、それでは今回は以上でございます。片手打ち、皆さんはどのように解釈されるでしょうか。